はい、ありがとうございます。前回の5分でのキーボード、トータル7分になってしまいました。結果的に2分説明して5分でレッド・イット・ビーのパターンを覚えてもらったつもりです。でも簡単だったんで、結局この3つのパターンでなんかレッド・イット・ビーの世界に入れたっていうことだけ分かってもらえれば、これで本当は終わりだったんですけど、実は僕の中で一緒になかなかやってもらえる時間もないし、来てもらえれば一緒にやりたいんだけど、とりあえず次の実践中級編みたいなものをイメージしてたんで、ビデオに撮ってもらうことにしました。実践に入ります。であんまり長いと見ててもつまらなくなっちゃうと思うし、自分でもうまく説明できなくなってどんどん長くなっちゃうんで、5分トータル10分で、一応まず最初の5分でイマジンっていう曲の、弾ける、中級編、最初はレッド・イット・ビーだったわけですから、そこからちょっと似てる流れのイマジンを5分で、その世界に入ってもらえるようにまずやってみます。でその5分が過ぎたら水戸市のエリーをちょっと5分の間で表現できたらいいなと思います。じゃあ最初にイマジンの5分いってみます。ここで1回止めてください。じゃあ次に、5分の時間を取りたいのでイマジンをいきます。このイマジンです。で本当にここに今タイマーを入れて5分でなんかその時間内でイメージが伝わればいいなと思います。じゃあスタートします。スタートします。イマジンっていうのは曲がもちろん皆さん知ってるだろうという前提でやってます。で知っててほしいのはやっぱりこのジョン・レノンの何がすごいかっていうことは、やっぱその空から見たら国境なんかないよっていう、そういうイメージの曲のイマジンです。でこのイマジンはとってもシンプルなんです。で何がシンプルかは今やりますけど、この3つのコードでその世界に入れるってことを伝えたくて、自分はもうこの世界に入ってます。この3つのコード C、 これ C メジャー7って言います。ただこう名前で見ると面倒くさいんですけど、指が1個しか動きません。そしてこの F はレッド・イット・ビーの最初にやった時のドファラです。これ F です。でこれを3つ並べるだけでイマジンの世界が多分届くだろうと思うんでやってみます。まずこの C はドミソです。そしてこの C メジャー7はドミソのドの音を1個ずらすだけです。シミソになって、これでここが素晴らしいです。そして最後、3つ目の F です。ドファラです。このとこへたどり着けばもうイマジンです。ちょっと並べてやってみますから、この3つが並んじゃいました。この3つ最初に C です。今メロディーすごい間違ってます。全然関係ないです。とりあえずこの左手で弾くこの3つのコードが、指がドミソシミソドファラになるだけでイマジンのイメージになるってことを伝えたいです。まだ時間は2分50秒あります。どうですか、イメージになる？もうこんだけでマサは大喜びです。この3つのコードをいじっただけでドミソシミソドファラでなんかイメージはもうイマジンに入ったと思うんですね。でこの次に糸シネリングまだ2分ありますんで、これをメロディーを弾きながらやってみます。左手は先ほどのドミソシミソドファラを繰り返すだけでイマジンの感じに出ると思いますんで、これでメロディーつけたらほんとしびれますよ。ほんとしびれます。
なんかすごいです。すごい。もっとほんとこの次にそのやりたいんですけど、左手のここだけ見ててもらうとほとんど特別なことやってません。もうこんだけで最高でしょう。あと時間が58秒残りました。でとりあえずイマジンの曲5分で終わろうと思ってるその一番最初のイマジンの曲の3分の1だけど、このドミソシミソドファラだけでイマジンの曲のムードにたどり着いてほしいです。これができたらすごい楽しいです。でこの次のメロディーさっきちょっと言ってましたけど、また何か機会があれば一緒にできるし、もう左手はこの幅の中でしか動いてないってことを分かっていただければイマジンをレクチャーしたことになります。これ中級編一応終わりです。また7秒6秒あります。とりあえずおしまいです。